アスパラ。一個誰か食べる。食べてるな。ポケットあるっけ？あります。食べる。イカだって。ヒールで。ほい。うちも行くと。今色の綺麗けん、バッチリ。バターは1個ずつ乗っける？ピーチとかしていけるかも。イカです。イカです。サザエは一つ？サザエ一つ。使うことはポートレートですよね。